咳払い可愛くなりたかったな。打ち合わせしてる時とかさ、うん。リオさん、ニコさん、これこうなんです。ごめんね。ね。でやばい。でやばい。あー、やばい、携帯落ちちゃった。ナビわかんなくなっちゃった。あ、やばい、まっすぐ。やば。あと19分。19分。割と7.9キロ。めちゃくちゃまっすぐ。近い。めちゃくちゃ近い。びっくりした。めちゃくちゃ臭いって言ってさ。めちゃくちゃ臭い。最低。最低。やばい、めちゃくちゃ臭い。